要はここから言えることは、国債発行しすぎて国債価格暴落するっていうのはちょっと嘘ですよっていう話。これね、ちょっと難しいんだよね。直近何年かに関してはそれで当たってる。国債発行してる。で、金利が上昇してる。つまり国債価格下落してるってことだね。直近数年に関しては当たってるんだけど、ここ全然違うよねっていう話ね。これ2017年から、このグラフで言うと2017年から2021年あたり、もうゼロでビタってこれくっついてんだよ。で、これ何してたかわかる？イールドカーブコントロール。これね、イールドカーブコントロールしてたから、これができるんだよ。でも国債発行しても、イールドカーブコントロールしてたから、ずーっとゼロ金利のところでビタって貼り付けておくことができるのね。だから、別にこれやればいいじゃんっていう話なの。もし国債の金利がね、上がっちゃって、いわゆる価格が下がっちゃうことが問題なのであれば、またこれやればいいでしょ。だから国債発行残高と金利って関係ないよっていう話ね。